皆さん、こんにちは。未来予想2045へようこそ。私たちの YouTube チャンネルにお越しいただき、ありがとうございます。最近の日本の現状は、あまり良い状況ではありません。そこで今回は、日本の政治を動かしている、もう一つの独裁的な存在を、仮説として考えてみたいと思います。言論の自由の制限。言論の自由の制限が生じると、社会全体に様々な影響が及びます。まず、政府がメディアやインターネットを厳しく統制することで、市民の情報アクセスが制約され、真実に基づかない情報が広まりやすくなります。これは公共の議論が歪む可能性を生じ、市民が客観的な情報を得ることが難しくなります。その結果、政府に都合の悪い情報や批判的な意見が抑圧され、異なる意見が公共の意思決定に影響を与えることが難しくなります。このような状況下では、市民は真実や事実を知る権利が制約され、意思決定において情報の偏りが生まれやすくなります。また、政府の都合に合わない言論を行うことがリスクとなり、個人やメディアが自主規制を余儀なくされる可能性があります。これは自己検閲を引き起こし、真実を追求するメディアやジャーナリストが恐れを抱えることになります。さらに、言論の自由の制限は政治的な多様性を脅かし、意見の対立や異なる視点が抑圧されることにつながります。政府に批判的な意見を表明することが危険であると認識されると、多くの人々が沈黙し、政府の意向に従うような雰囲気が生じる可能性があります。政治的抑圧。政治的抑圧が発生すると、社会全体に広がる深刻な影響が懸念されます。まず第一に、政府は反対派や異議を唱える個人や団体を厳しく監視し、抑圧の対象とすることがあります。これにより、市民は政府の方針や行動に対して批判的な意見を持つことをためらうようになります。恐れや圧力の影響下で、個々の声が抑えられ、公共の意見形成が歪む可能性が生じます。政治的抑圧は、しばしば逮捕や拘禁などの形で現れ、反対派が法的手段を通じて制裁を受けることがあります。これにより、市民は自身の言論や行動が政府によって監視され、制御されることを意識するようになり、結果として個人の自由が制約されます。言論や行動の自由が脅かされる状況では、政治的な表現が鈍い、市民の積極的な参加や政治的な発展が阻害される恐れがあります。抑圧はしばしば選挙や政治プロセスにおいても影響を及ぼします。政府が反対勢力を排除するために、選挙の公正性が損なわれ、結果が歪む可能性が高まります。これにより、政府は一方的に意思決定を行い、市民が代表することのできる真の民主主義の実現が難しくなります。また、政治的抑圧は社会の一体感や連帯感を脅かす可能性があります。市民が政府による圧力や弾圧に対して無力感を抱くと、社会の結束が緩み、不満や不安が蓄積されやすくなります。これが続くと、社会的な不安定や対立の激化が生じ、国全体の安定が揺らぐことが予想されます。選挙の形式の変更。選挙の形式の変更が生じると、社会の政治的な構造や選挙プロセスに深刻な影響が及びます。まず第一に、選挙の公正性が損なわれる可能性があります。政府が反対勢力を排除するために選挙プロセスを操作すると、選挙結果が歪むことが懸念されます。これにより、本来ならば多様な政治的意見が反映されるべき選挙が政府都合の結果となり、真の代表性民主主義の理念が損なわれる可能性が生じます。変更された選挙の形式が一党優位を確立すると、
政府の意向に反する政治的多様性が減少し、公正な政治競争の原則が崩れる恐れがあります。これは市民の政治的な選択肢を制約し、個人や団体が異なる意見を提供することが難しくなるため、健全な政治環境の確立が難しくなります。また、変更された選挙形式は、市民の参加意欲や信頼を損ねる可能性があります。選挙が不正に操作されると、市民は選挙プロセスの信頼性を疑うようになり、政府による選挙の公正性への信頼が揺らぐことが考えられます。これが続くと、市民が政治に参加する意欲が低下し、選挙への積極的な参加が減少する可能性があります。変更された選挙形式は、国際的な信頼性にも影響を与えます。不公正な選挙が明らかになると、国際社会からの批判や経済的な影響を受ける可能性があります。これにより、国際的な協力や信頼関係が損なわれ、国が孤立する可能性が高まります。市民の権利の喪失。市民の権利の喪失は、社会において深刻な問題を引き起こす可能性があります。まず第一に、政府による権利制限が進むと、市民は基本的な自由や権利を行使することが難しくなります。表現の自由や結社の自由、プライバシーの権利が制約されると、個人の自己表現や自己決定の余地が狭まり、社会全体のダイナミズムが低下する恐れがあります。これに伴い、市民は政府による監視や統制を恐れ、本来ならば、自由に意見を述べ、異なる意見を尊重するべき公共の場で沈黙する可能性が高まります。これは、社会において多様性が奨励されず、異なる意見や価値観に対する対話が困難になる結果を招く可能性があります。さらに、市民が権利を制約されると、不当な逮捕や拘留が発生するリスクが増加します。政府が個人の行動や発言を厳しく監視し、政府に不都合な行動をとった市民に対して法的な措置が取られると、市民は自己表現を抑制し、政府によって恣意的に権力を行使されることを恐れるようになります。また、市民の権利の喪失は法の下での平等の原則にも影響を及ぼします。政府が特定の集団や個人を差別的に取り締まる場合、社会において不平等が拡大し、公正な社会の構築が妨げられる恐れがあります。これにより、市民は法の保護を受ける権利が制約され、公平な機会の提供が阻害される可能性が生じます。市民の権利の制限が進むと、国際的な信頼性も損なわれる可能性があります。他国や国際機関からの批判や非難を浴びることで、国際的な孤立が進み、外交的な影響力が低下する恐れがあります。経済の影響。経済の影響が発生すると、社会全体に様々な波及効果が生じます。まず、政府が経済に介入し、市場の健全な運営が損なわれる可能性があります。独裁的な政権が権力を握ると、政府が経済の中心的なプレイヤーとなり、市場の自由競争や公正な取引が制約されることが懸念されます。これにより、企業の自由な活動や新規参入が難しくなり、経済の活力が低下する恐れがあります。不正や汚職が広がりやすい環境では、企業や市民が公正なビジネス取引や経済活動を行うことが難しくなります。これが続くと、投資や雇用が減少し、経済全体が停滞する可能性があります。また、企業は政府との関係を重視せざるを得なくなり、それが市場における公正な競争を歪める要因となります。独裁政権が経済に介入することで、資源の不当な配分や優遇が生じる可能性が高まります。これにより、市民の経済的な平等が損なわれ、社会の不満や不平等感が高まることが考えられます。一部の利益を享受する特定の層が存在する一方で、多くの市民が不利益を被ると、
社会全体の安定性が脅かされる恐れがあります。経済の影響は国際的な関係にも波及します。独裁政権が不正や経済的な混乱を引き起こすと、他国との経済関係や信頼性が低下する可能性があります。これにより、国際的な経済制裁や外交的な圧力がかかり、国が孤立する可能性が高まります。国際的な孤立。国際的な孤立は、一国が国際的なコミュニティから孤立する状態を指し、その影響は政治、経済、外交の各面で広がります。まず、政治的な面では、国際的な孤立は、他国との協力や共同作業の機会を損ない、国の政治的な孤立感を強める可能性があります。国際社会で孤立すれば、他国が取る政策や価値観に対する理解が難しくなり、国際的な調整や対話の機会が制約されるでしょう。外交的な孤立は、国が他国との連携を逸することを意味し、国際的な問題において影響力を喪失するリスクがあります。国が他国間の合意や取り決めに参加せず、国際的な取引や協力関係の構築を怠ると、国益や安全保障に対する国際的なサポートが得られにくくなります。経済的な面では、国際的な孤立は貿易や投資に悪影響を及ぼす可能性があります。他国との経済的な交流が制限されれば、輸出入や投資が制約され、国の経済が停滞する恐れがあります。また、国際的な経済制裁が課されることもあり、これが国内経済に深刻な打撃を与える可能性があります。国際的な孤立は国内の社会にも大きな影響を与えます。国が国際的な連携を逸すると、市民は他国との交流や異なる文化に対する理解が制約され、国内での情報や視点が偏る可能性があります。これは国内の多様性を尊重し、異なる価値観を受け入れる力を弱める結果となります。国際的な孤立は国のイメージや信頼性にも大きな影響を及ぼします。他国から見られる国の姿勢や行動は、その国に対する評価や信頼に影響を与えます。国際社会から孤立することで、国が国際的な規範や価値観に従っていないとの見解が広がり、外部からの信頼を失う可能性が高まります。国際的な孤立が進むと、その影響は多岐にわたり、深刻な問題を引き起こす可能性があります。政治的には、他国との協力や共同作業の機会が損なわれ、国の政治的な孤立感が強まります。外交的な面では、国際的な問題における影響力が低下し、他国との連携が制約され、経済的な交流が制限されれば、貿易や投資に悪影響を及ぼし、国の経済が停滞する恐れがあります。また、経済的な制裁が課せられる可能性も考えられます。このような状況は、国内にも大きな影響を与えます。市民の異なる文化への理解が制約され、国内の情報や視点が偏る可能性があり、国内の多様性を尊重し、異なる価値観を受け入れる力が弱まるでしょう。国のイメージや信頼性も損なわれ、国際社会から孤立することで、国際的な規範や価値観に従っていないとの見解が広まり、外部からの信頼を失う可能性が高まります。要するに、国際的な孤立は政治、経済、文化、外交の各面において深刻な悪影響を及ぼす可能性があります。国際的な連携がますます不可欠な時代において、国際的な孤立は国家の発展や安定にとって深刻な障害となり得ると言えるでしょう。皆さん、今回の未来予想2045はいかがでしたか？私たちのチャンネルをご視聴いただき、本当にありがとうございました。今回、この動画を作った理由に、これまでの日本の在り方と現状の日本の状況を考えた場合、日本の政治を動かして表立って出てこない影になるような存在がいる気がしました。あくまで今回の動画は
フィクションとなることを了承願います。これからも未来予想2045は最新の情報と予測を提供し、皆さんと共に未来を明るく希望に満ちたものにしていきたいと思っています。引き続き未来予想2045の応援をお願いします。少しでも未来予想2045に興味を持っていただいたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。最後までご視聴していただいてとても嬉しいです。ありがとうございました。